清水建設の長塚真美です。土木を選んだ私ということで、私の経験談をお話しさせていただきます。私は1995年1月、栃木県で生まれました。その後、群馬、新潟、北海道、岩手と引っ越しを繰り返して、2005年、私が小学校4年生ぐらいの時に東京に定住しました。中学、高校と東京で過ごし、2013年、千葉県野田市にある東京理科大学土木工学科に入学しました。4年生になると、私はコンクリート工学研究室に所属し、作ってから何十年、何百年と経ったコンクリートがどのような状態になるのかについて研究しました。2017年、清水建設に入社し、最初の2年半ぐらいを大阪の現場で現場係員として働きました。昨年の10月からは東京の本社で技術計画部の技術員として働いています。こちらの写真ですが、私が大阪で実際に働いていたシールドの工事現場で撮った写真です。この工事は大雨が降った時に地上で洪水を起こさせないために地下で雨水を貯める地下河川となるトンネルを掘る工事で、シールドマシンと呼ばれる巨大な機械でトンネルを掘るのでシールドトンネルの現場と言います。ここに私が小さく写っていますが、直径5メートルのトンネルの中が雨水を貯めて川のように流れることを想像するととても面白いと思います。少しだけプライベートの紹介をさせていただきますが、学生時代は吹奏楽部などの音楽系の部活に所属していました。現在は独身で、休日はお酒と美味しいものが好きなので、友人や家族とご飯を食べに行くことが多いです。好きな四字熟語はちょっとつ盲信です。今までの私の仕事内容を紹介します。まず清水建設とは、いわゆるゼネコンと呼ばれる会社ですが、ゼネコンの仕事は作る建物や構造物で土木工事と建築工事に分かれています。そのうち私が担当する土木工事では、道路やトンネル、上下水道などのインフラ設備を建設しています。建築工事はビルやマンションなどの建物を担当しています。私は最初の2年半、大阪の現場で現場係員としてシールドの現場で働きました。現場係員の仕事は、例えばここを掘ってビルを2つ建ててくださいと言われた時に、人がスコップを使って掘るのか、ショベルカーのような機械を使って掘るのか、全部掘ってからビルをまとめて2つ建てるのか、1つずつ掘って建てての順番にするのか、人がスコップを使って掘るなら何人必要なのか、機械を使うなら機械の動かし方を知っている人が必要なのか、などの工事の計画を立て、現場で実際に働く人を集めたり、現場で指示を出したり、材料を準備したりと、現場でのいろんな動きを管理する現場監督の仕事です。その後の本社での技術計画部の技術員として、どのような仕事をしているのかというと、どんな大きさで、どんな形のものを、どんな材料を使って作るのかを、計算や解析を行って決める仕事です。つまり、本社の人が決めた構造物を現場の人が作るという流れになります。本社での仕事は、大学で学ぶ土木工学という専門的な知識はもちろん、高校で習うような数学が基礎となるので、今でも高校生の参考書を飲むことがあります。次に、土木の道という進路選択をした経緯を紹介します。私が一番最初に土木に興味を持ったのは、大学の学部探しの時でした。何百の質問に答えていって、そこから性格分析を行い、こんな仕事が向いていますよと結果を出してくれるような適性診断を受けたときに、大体の結果は銀行員とかお医者さんとか想像がつくような仕事でした。あるとき、建設業という結果が出て、建設業？何それ？と疑問を持ったことがきっかけとなり、道路やトンネルなど当たり前にあると思っていたものを作っている人たちがいることを知り、そんな人たちに憧れたことが学部選びの決め手でした。私は母と姉の3人家族ですが、母は歯科医ですし、姉は看護師としての道を選択していたので、家族からは心配されると私自身不安になり、ましてや私は学生時代数学と物理が苦手でしたので、ますます不安になったりもしました。ですが、苦手科目については頑張るしかないと思いましたし、土木工学の道を選んでも、土木を学んだ先にいろんな種類の仕事があるということを知って、とにかくやってみようと決意し、土木工学を学ぶ道を選びました。二つ目の岐路は就職活動の時です。
この時の私の中で一番強かった思いは、一生続けられる仕事に就きたいというものでした。そこで私は、もともと興味のあった建設業界のすべての職種について徹底的に調べるとともに、文系の人が就職先として選ぶような他業種についても調べました。最後には、今立っている自分の足の下の地下何十メートルも下で、もしかしたら仕事をしている人たちがいるかもしれないというワクワクした気持ちが強かったことや、他の業種まで考えても、やはり建設業の仕事が自分に向いているのではないかと思えたので、建設会社で働くことを決めました。この時に、とにかく時間をたくさん使って調べた、これ以上悩んでも同じ結論を出すだろうというところまで悩めたところは、もしかしたら違う道が良かったかなと、今弱気になった時にも、これ以上自分に向いている仕事はないはずと頑張れる理由の一つになっています。次に建設業の魅力について紹介します。とにかくたくさんの人と協力することがとても大事な仕事なので、最初は何か困ったことがあっても私に相談してくれなかった人が、だんだん私に声をかけてくれるようになって、最後には私に一番に相談してくれるようになったり、若いうちから何百万円というお金を割り当てられて仕事を任されるようになったり、周囲からの信頼度が増してきたと実感できることが一番嬉しかったですし、やりがいを感じました。また結局はいろんな人と話をして新しい考え方を学んだりすることがとても好きだなと感じています。同じ会社に勤める若手女性社員にもいろいろ聞いてみたのでご紹介します。一人目には同じこの仕事の魅力について聞いてみました。たくさんの制約がある中で、多くの人と知識を出し合って、一つのものができた時の達成感がたまらないと回答してくれました。二人目には、昨年結婚された方なので、仕事とのバランスについて聞いてみました。旦那さんは建設業界の方ではありませんが、夫婦で協力することで、今まで困ったということはなかったそうです。今後については、周囲や旦那さんとよく相談すれば、助けてくれる人はたくさんいると分かったので、今は悩まずに、とにかく楽しく仕事しながら生活できるように考えています、という回答でした。最後に、学生の皆さんへ、これからの将来を考えるときの、こんな風に考えてみてほしいということを紹介します。まずは、将来のことを決める前に、自分がどのような人なのか、改めて考えてみてください。自分にとって大事なこと、嫌なこと、嬉しいことを見極めることで、今まで自分でも気づかなかった一面が見えてくるかもしれません。自分がこういうタイプだと決めつけないで考えてみることで視野が広がるはずです。次に、理系と文系どちらを選ぼうと悩むと思います。理系文系の選択でその後の全てが決まるわけではないと思います。自分が憧れるもの、なりたい自分は常に変化すると思いますし、その都度優先していいと思います。そして、どんな職種にしようと悩むとも思います。憧れる人や憧れる仕事を探して、将来の自分を想像してみてください。想像して楽しみだと思ったら、恐れず挑戦してみてください。あとはなりたい自分に向かってとにかく頑張るだけです。最後に、理工系の一つである土木の仕事は、目の前で構造物ができる過程を見ることができたり、その過程を自分で計画できたり、自分で作った道路などを実際に利用できたり、魅力の多い仕事だと思っています。ぜひ皆さんの将来の一つとして考えてみてください。以上で発表を終わります。